ということでお部屋に入っていきました。では今から一緒にお部屋の中を探検したいと思います。ではくるるるるっと回して、今日はツインのお部屋になっています。正面入ってベッドが2台あります。ちょっとシングルベッドかな、ちょっと大きめな気がしますけど、どうだろうね。見た感じとまた寝た感じが違うかもしれません。ちょっとベッドの方に近づいていくと、枕のところにスイッチとコンセントが一つあります。そして反対の方にも、こちらは、あ、そうだな、なんだろう、スイッチが2つありますね。あとコンセントが1個あります。はい、すごくシンプルなお部屋になっています。そして反対に見ると大型テレビ、いいですね、すごい大きいですよね。画面がめちゃめちゃでかいテレビがあります。そしてテレビの下に時計があって、あと、あ、冷蔵庫のスイッチですね、これあります。そしてティッシュ、それからコンセントが2つ、なんだかわかんないけどスイッチがあります。あ、お部屋のスイッチですね、照明のスイッチです。あとこちらに USB の端子2つあって、ここにもコンセントがあります。すごいですね、ここ4つもコンセントがあるので充電がしやすいです。そしてこのテーブルの下を見ると、一番下冷蔵庫です。あ、こっちかな、オープン、何も入っておりません。はい、そしてここに部屋着がね、今日はツインルームなので2つあります。そしてドライヤーですね、ここにあります。そしてこちらがお茶セットですね、カップが2つと、これは何だろう、煎茶のスティックがありますね。それからポットが一番下に入ってます。はい、上は引き出し、あ、ここにあれですね、ホテルの案内冊子が入っています。インフォメーション、こちらのホテルはチェックアウトが11時っていうことだったので、ゆっくりと過ごせそうです、ね、こんな感じでご案内ですね、あります。それから今日は朝食付きのプランにしました。朝食明日の朝ね、撮影したいと思います。それから大浴場が14階にあって、男性と女性と分かれて入れますね。深夜1時までになっています。そしてラウンジとかあるんですね、これなんだろうね、後で行ってみたいと思います。でもちろんインターネットは Wi-Fi です。はい、こんな感じ。あ、そうだな、コインランドリーもあるんですね。30分300円、乾燥機が30分100円ですね、っていうところです。はい、そしてこちらの引き出しは何も入ってません。あとここにですね、椅子があるので、ちょっとしたお仕事はここでできそうな感じですね。こんな感じになっています。はい、ね、でここ反対側の壁にはハンガーがあります。まあ、クローゼットっていうのはないんですけれども、ハンガーは4本ありますね。そして、消臭剤があって、で入り口のところに大きなスタ姿見ですねがあります、ね、はい。そして反対側に行くと、こちらがですねバスルームですね。
中を見てみたいと思います。こうか。おー、あ、おしゃれね。おトイレはウォシュレットですね。そして可愛らしい洗面があって、そして、アメニティは一通り揃っています。ボディーソープ、シャンプー、コンディショナー、それからハンド&フェイスソープ。いいですね。ボトルも可愛らしいボトルです。そして、ヘアブラシですね。それから歯ブラシね。すごい、これ使いやすそう。それからね、これカミソリです。そして綿棒だったりとかヘアゴムですね。それから。この後ろ側にコットンがあります。これね、なんていうんだろう、コットンとかヘアゴムは別々になってるところが便利がいいですね。なんかセットになっててね、コットンだけ使いたいっていう時もったいないなって思うんですけどね、こんな感じで別々に用意されています。そしてこちらにコップがあって、タオルですね。お部屋にバスタオルとフェイスタオルがあります。そして大きな鏡があって、こちらにね、シャワーと、それからバスタブですね。バスタブ、おお、深い深いですね。結構深いし、なんか楕円形な感じで結構入りやすそうな形状になっています。大きいです。私の、身長153センチなんですけど十分な感じですね。はい。そしてここがなんとなく段差も少しなんですよね。だからほぼバリアフリーみたいなね感じ。ほんのちょっと段差がありますけどね、なんていうんだろう、出入りがしやすい感じなバスルームになっています。はい。で、まあね、こんな感じですね。すごく清潔感があるお部屋になっています。また後ほど大浴場の方とかも行ってみたいと思います。ではお部屋の外の景色見てみたいと思います。お、そうですね、博多駅からはちょっと離れているんですけれども、やっぱり周りはビルばっかりですね。こんな感じです。ここがですね、カーテンじゃなくてこんな感じのロールスクリーンになっています。ね、閉めると本当にこう光が入ってこないので、これはお休みの時はいいなって思います ね。カーテンよりロールスクリーンの方が、ね、遮光されてていいと思います。
やっと固めになる。結構外国の方が泊まってるので割と、ね、国際的な多国籍料理っぽい感じになってます。なんたらサンド、中はハムとチーズ、それから赤キャベツが入ってます。